火がそこまで来たる。急がんと。え？え？なんて？カズさんなんて？それはあかんわ。厚種さんまだ下に。それでもこれはあかんわ。みんな煙に巻かれてまう。逃げよう。みんな逃げよう。仕方ない。このままやと私はみんな死んでまう。結婚おめでとう。ありがとうございます。一時はどうなることかと思いましたが、今時みそじじゃ生き遅れでもないでしょうけど、こんな子でももらってくれる人がいて。ちょっと母ちゃん、何言うとんの。いいじゃないの、よかったという話よ。震災からこっち、母一人、子一人で育ててきて、やっとという話。もうあれから26年やな。26年って、何から？神戸の震災やないの。何言うてんの。私、神戸におれへんかったからな。ニュースでは見てたけど。神戸におらんかったらそんなもんかもな。けど会長もようやってきはったわ。永田の美容室花山からヘアサロンボザールにまで建て直して。全部震災でなくして一生懸命にやってきただけです。前の社長旦那さんも震災でぼう燃えてしまわれたんですよね。あの人がいてくれたらと思うことばかりですよ。厚種さん、手話できひんでしょう。夫婦喧嘩のたびに私呼び出されて。もうやめてよ。パンツに口紅がついてるってことから始まってどう訳したらいいのって。私まだ結婚もしてないし、もちろん男の経験もない時よ。パンツに口紅ってどういう状況か皆目分かれへんで。もうやめてよ。明日結婚式やで。厚種さん、生きてたらいくつや？厚種さん？会長の亡くなった旦那さん、厚種さんって言わはんの？そう、平田厚種と同じ字で、厚種さん。いい婿でね、花山。厚種さん、震災の時、亡くなった時っていくつやった？いくつやった？忘れたわ。忘れた？忘れたってどういうこと？自分のご主人の去年忘れるってある？31よ。やったら今あらかんよね。私その人に会うたわ。花山厚種さん。まさか。何年か前、家がちぎれるような台風来たやろ。あれ何号やったかな。台風21号や。ああそう、21号。あん時店休んでボランティアに行ったやろ。天ヶ崎の体育館。同じ美容師やってことで少しだけ話したわ。珍しい名字に珍しい名前で、それに坊主頭やったんで覚えとった。偶然でしょ。ありえへん。そうやとしたら、
そうやで、骨も残さんと焼けてもうたで、あの震災で。対策必要かもね。対策？対策って何？うちも昔の美容室花山じゃないし、考えておかないといけないかもね。そうね、潮時よね。リカ、お母ちゃん、嘘ついてきた。嘘？嘘って何？あなたにはいいお父ちゃんだったと言ってきたけど、違うの。働きもしない、飲んだくれの、今で言う DV 男よ。もう死んでくれと思わない日は一日もなかったくらい。そんな。骨も残らないくらいきれいに焼けたとそう思ってた。あの日私とあなたは2階で寝てて、すぐにユミちゃんたちに助け出されたんだけど、お父さんは1階で酔いつぶれて寝てて、2階の下敷きになってたの。私がもういいと言ったの、もういいと。見殺しちゃうで、あれは仕方がなかったんや。見殺し、このことでこの26年間自分を責めない日は一日もなかった。毎年年が明けてあの1月17日が来るたびに自分を責めて責めて苦しんできたのよ。お母ちゃん、人殺しや。人殺しやなんて、そんなこと言うたらあかん。探しに行くって、なんぼ尼崎でも、尼崎におるとは限らへんで。その必要はあらへん。そうよ、その必要はないよ。どういうこと？私ら三人同じボランティアで行ったやろ。私はもう最初からピンと来とったんや。そんで中西さんと申し合わせて探りを入れてみたんや。土田さんは顔が割れてるから私が声をかけていろいろ聞いてみたんよ。そしたらもう間違いないってことで。実はこのミーティングにも招待しとるんやで。そこの入られんでおる3つのうちの1つがそうなんや。聞こえとるんやろ。入っておいで。お父ちゃん？どうはもう二度と
お前の前には現れまいと思ってたんやけどな。それが結婚する言うやないか。いても立ってもおられんでだ。綺麗になったな、あの小娘が。やめろ。落ち着け。落ち着け。話せばわかる。お父ちゃん、ズームやで。お前にはな、この人の恐ろしさがわからんと、パソコンぐらい平気で蹴り倒して刃物投げつくっぞ。こん前も指切られて半年ハサミ持てんかったもん。恐ろしか。ハサミ持てんかったのは最初の1週間だけやろ。残りの半年間は店の仮面盗んでただただ飲んだくれてたくせに。海おばちゃん、むしろ DV 妻やったかな。どの面下げて父親面してるの。おむつも変えたことないくせに。すまんかった。ほんまにすまんかった。俺のように九州男児で東京育ちにはどうしても関西が馴染めんかったんや。お前にも理科にも苦労をかけたと思うで、すまんかった。酒は？あれから一滴も飲んでない。考えてもみ、目の前で見捨てられたんやで。あのまま死のうと思ったんやけどな、足を押さえとった針が焼け落ちて、それで動けるようになったんや。そのまま起き出して、それでどの面下げてみんなに会えると思う。そのまま避難所を渡り歩いてボランティアや習いを覚えた腕だけはあるからな。そこで知り合った奈良のお坊さんのところで修行してな。災害があるたんびにボランティアや、酒なんか飲んどる暇あらへん。えらそうに。まったくや。ほな、行くで。お母ちゃん、お父ちゃん消えてまうで。ほんまにええの？ちょっとお待ちなさいよ。何を自分だけ悟った気になって、この26年間私が一人でどれだけ苦しんできたと思ってるの。何が奈良で修行した、アホじゃないの。いや、本当にすまんかった。帰ってこい。お？帰ってこいと言ってるの。今どこ？奈良のお寺さんや。結婚式本番は明日よ。間に合う。帰ってこい。